声が出ない。シビーさんおはようございます。ネギネギさんおはよう。サキスキおはよう。ルーちゃんおはよう。ナオトさんおはよう。山越さんおはよう。行ってきます。行ってらっしゃい。かっちゃんこんにちは。初見です。ありがとうございます。ワンちゃんおはよう。リカズさんおはよう。起きたけど眠いですね。声が出なさすぎてやばい。バイカさんおはようございます。ひろきさんおはよう。ゆきしろさんおはよう。ふみさんおはよう。寝れました。なほに電話しようって言って寝ちゃった。電話しないで寝ちゃいました。魂さんおはようございます。今夜勤会中です。お疲れ様。金地さんおはよう。伊勢さんおはよう。中川さんおはよう。寝る。これ終わったら寝る。ワッシーさんおはよう。みんな朝早いね。配信見てくれた人はさ、なんかあゆきの大事な人がは目覚ましより早く起きますって言ったじゃん。で今日も起きれるかなと思って一回起きた。目覚ましより先にで、ああはい、これほら目覚ましより先に起きましたと思って時間見たら3時だった。全然早すぎた。花粉の強い、花粉症の強い薬飲んでるかめちゃ。なるほどね。確かに。このために起きた。ありがとう。ゆうさぎさんおはようございます。むなむなさんおはよう。朝かいね。ありがとうね。のせずやだよだけどめっちゃ、いやありがとう。なんか見たいって言ってくれてた方とかいたから逆に嬉しい。おはよう。ありがとうね。みんな見に来てもらってて超申し訳ないんだけどさ、ちょっとお茶取ってきていい？え、ちょっとさ1階に降りるからさ超無言の時間になるんだけど、いい？取ってきて。くれないさんおはよう。え、ありがとう。ちょっと超無言になるからみんな会話してていいよ。いってきます。
できた。お待たせしました。あいちゃんの配信来るって決めて、え、嬉しい、ありがとう。ワンちゃん、マタロウさんおはようございます。あいちゃんお手を取りに行ってます、ありがとう。タカさん遊びに来てありがとうございます。初めまして、戻りました。昨日の春休み配信めっちゃ可愛かった。え、本当に？ありがとう。ただいま。ありがとうございます。明日も朝配信、ラジオ配信しようかなって思ってます。来週から学校始まっちゃうからさ、どうしようと思って。時間ね、月曜日に1週間分のやつ出すって、あの配信の時間出すねって言ったけど、学校って遅くなることあるじゃん。前なんてね、ああいうなんか語源まであったんですよ、その大学の授業語源があって、でも全然なんか作業とかが終わらなくてね、本当は5時50分とかに終わるの授業って、なのになんか8時ぐらいまで学校にいさせられたことがあって、普通に時間外労働でしんどいんだけど、マジやばくない？なんかそんなに伸びることあるっていうレベルで伸びたことがあって、またそういう学校生活が始まると思うと辛いわ。考えてみたけど話す内容考えないでならんね、楽しい方って少数派か。あ、そうなんだね。じゃあみんな考えてくるのか。曲にして画伯届くベース、やったー。ネアンネタさんはーゆー、あ、モーリーさんおはよう。できる範囲できる時間ありがとう。カウさんおはよう。しげちさんおはようございます。みんなお星様も投げてくれてありがとうございます。なんか毎日平日配信してると1週間が長く感じる。シーバさんはじめまして、おはようございます。おはよう、あ
ありがとう来てくれて。ちょっと浅すぎて声が全然出ないんですけど。よかったら楽しんでってください。まっちゃんおはよう。最近さ、なんか昨日もさ、昨日というか一昨日もさ、4時とかに寝てさ、出てか眠れなくて4時ぐらいになっちゃって、朝起きるのもさ12時とかになっちゃって、で昼寝してみたいな生活をしてたから、昨日やっと12時とかに寝れて、今せっかく6時に起きたから、なんか二度寝したくないよね。なんかこのままいい生活リズムを保ちたい。ビさんおはよう。5月4日生誕だから開けといてください。よかったら。初訪問の方いっぱいありがとうございます。この画像って変えられるんやね。ちょっと変えてみようかな。あんまいい写真ないわ。写真でもやっぱり名前とか入ってた方がいいよね。これってどうやって画像って戻すの？写真戻せなくなっちゃった。写真変えた。楽しそう。どっちも見てみて。そうだね。参加のあきさんおはよう。あ、やめい
トゥーさん、遊びに来たよ、ありがとう。リズムさん、スイートドリームズ、ありがとう。ありがとうなのか、これは。あれ、やだ、かわいい。ありがとうございます。いい写真。ハートの方がいいかな、でも。引き出し。もう一回ハートに変えてこよう。最初これをね、生誕の画像にしようとしたんだよね。ライブ写真見ても目覚めた。本当？ツイッター見てきました。可愛いお姉さんの、ありがとうございます。ツイッターも見てくれたんですか。嬉しい嬉しい。ぜひぜひツイッターもルームもフォローしてください。ありがとね。しがないオタクですが、よろしくお願いします。こちらこそ。私も全然なんか普通の女ですが。よろしくお願いします。そう、これ最初生誕のあの告知の画像にしようと思ってたんだけど、なんか何でもいいって言われたんだよね。みんなさ、この旧衣装のライブ写真じゃん、生誕の告知だから絶対これじゃないとダメだと思ってたんだけど、なんか「いや、何でもいいよ」とか言われたから、ちょっと違うのにしました。楽しみにしててね。告知出してくれると思う。多分そろそろ、わかんないけど、嘘かもしれない。すみさん、アイスクリームありがとう。生誕アクスタ九州の、アクスタは九州だと思う。さすがにね。楽しみ。イエーイ。ちょっと今日は、40分ぐらいに終わりにしようかな。イベント続くか楽しみね。現場に向かうため退出します。皆さん今日もありがとうございます。魂さん気をつけていってらっしゃいね。みんなもそろそろ準備とかね、あると思うし。見たいですか、この衣装。全然なんか定期とかで着れるけどね。でもなんか踊りやすさがマジで全然違う。今の衣装は装飾品が少ないからかな、わかんないけど、めちゃくちゃ踊りやすいんですよ。
この今ピンクの衣装のこの手にさ、なんかひらひらみたいなついてるじゃん。これ全然重たくないし軽いんだけど、なんかやっぱりね、あるのとないのとじゃね、開放感っていうか違くて、ない方がね全然踊りやすい。だからワンマンの日にさ衣装替え早着替えしたんですよ。で旧衣装から、このピンクの衣装から今の衣装になったんですけど、もうねびっくりした、踊りやすすぎて。めっちゃ可愛いけど踊りやすさ的に言ったらあゆは白黒の衣装の方がいいかな。そうですね、軽いのかもしれない。猫に餌せがまれてあげてきな。ラブジーノといえばピンクって印象ある。そうだね、ピンクやね。マンコールジャージャーついてる衣装とか重そう。確かに今ラブチーノってメンバーカラーないじゃないですか。で、まあ、ないんですよ。でも、まあ、なんかワンマンの時さ、ファンの方がお花くれた時に、まあ、なんとなくそのカラーになってたっていうか、メンバーカラー作るならこうだよねみたいな話をしてた色のお花をくれたんですけど、なんかラブチーノ全体でピンクってイメージがあるじゃん。でさ、なんか今もさピンクのペンライト振ってくださいみたいな言ってるじゃん。でもさ、いきなりメンバーカラーがさ、例えばもしできたとしてさ、みんなは他の色を振れるのか問題が私の中で勝手にあるのね。な、最初はさ、もうみんなピンク振っちゃってうんじゃないかなっていう風に思ってる。でもピンク一色っていうのもな、可愛いんだよね。なんか会場がピンク一色になるっていうのも、まあ、ピンクに限らずなんか何かの色一色に染まるっていうのも、いいよねって思った。なんかメンバーカラーがこうあるグループしか入ったことなかったから、いつもなんか結構バラバラのカラーを見てて、ライブとかも、まあ、もちろんそれはそれで綺麗なんだけど、いろんな色があってね。でもなんかこのピンクしかないのもめちゃくちゃ綺麗だなって、統一感があってね。特にメンバーカラーいらない。確かに今さらメンバーカラーも悩むね。ふみさん、アイスクリームありがとうございます。お宅のペンネットは何色にでもできるから平気だよ。メンバーからピンクが有利みたいなね、そうなるよね。私の色少ないとかならなくていい。そうね、
一色になるの後方から見るとかなり綺麗ですよね。そうだね、もう前から見ても超綺麗だもん。ピンクと推しのカラーの2色振ってれば大丈夫。でもね、多分リンがねピンクがいいってね言うからね、それだと二推しになりますよ。レッスンは送りづらいかな。いやまあもちろん他の色の振ってても眉は全然レッスン、ああ一色だとレッスン送りづらいってこと。でもペンライト振ってくれてる方はさ、普通にラブチンのファンなのかなって思う。公式ペンライト出してよね。台湾の時ピンク一色がいい。え、それな、台湾のよ。今起きた、おはよう。そうか、リンちゃんピンクか、ピンクがいいって言ってた。じゃあ今ピンクがいいって言うかな。私もピンクがいいんだけどって言うかな。いやまあメンバーカラーは今更いいかなって感じだよね。わかんない、欲しいっていう人もいるかもしれんけど、あれは別にいいかな。ブルー系も似合うと思う。え、似合うかな。暖色系の方がでも似合うんだよね多分、寒色系より。お腹が鳴ってる。ラブリーピンク、フレッシュピンク、ああもうじゃあ全員ピンクで、リンはラブリーピンクで、アイムはフレッシュピンクでみたいな感じするか。ナホはセクシーピンク。カンナちゃんはどうしようかな。え、どうしようかな。え、なんかかっこいいのない、なんちゃらピンクって。ないね。え、でもラブチーズはね、あの色かぶってないんですよ。この色がいいって言ってた色をかぶってなくて、なんで、まあ、メンバーから作るときは全然平気だけど、そのかぶるとかないと。あ、全然ピンク嫌だし。海くんおはよう。もう300人の方が覗きに来てくれたのですね、ありがとうございます。今日は早いけど終わりにしようかな。みんなも準備とかあると思うし、明日は朝7時からラジオ配信する予定なので来てください。明日は多分8時ぐらいまでやるかなって感じです。みんなこのために起きてくれたり見に来てくれて本当ありがとうございます。
今週のライブもぜひぜひ遊びに来てください。待ってます。二度寝するの、いや、しないように頑張る。ちょっと学校のこととかやります。みんなありがとう、本当に。じゃあ今日も一日頑張りましょう。お仕事とか学校とか頑張ってください。私も二度寝しないように頑張ります。ありがとう。じゃあね、また明日ね。バイバーイ。